駅ガチャ解説。本日の駅ガチャは、美濃松山駅。美濃松山駅は養老鉄道養老線の駅。美濃松山駅は2年2線の駅。美濃松山駅は大垣、駒野方面行き、桑名駅ともに1時間に1から2本走っている。この駅止まりの列車も存在している。美濃松山駅の1日平均乗降客数は854人となっている。この人数は養老鉄道内では10位だ。東京駅から美濃松山駅までは約 380km で、徒歩で行くと約100時間かかる。鉄道を使うと約3時間かかる。ご視聴ありがとうございました。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。